ようこそ。
するの？また来てくれよ。またのご来店。どうしたの？あれ？
いらっしゃい。また来てくれよ。いらっしゃ。また来てね。いらっしゃい。また来てね。いらっしゃい。ありがとうな。いらっしゃい。またね。任せてください。またのご来店。またよろしく。はい。また来て。
間違いない。この先にボスが待ち構えている。ジェネシスが倒したのはフェイクで、これが真のステージボスなんだ。そいつを倒せばきっと攻略を進めることができるはずだ。よし、一旦街に戻ってバトルに備えないとな。よし、アルゴにはステージボスのことを伝えたから、あとはみんなに連絡して。聞いたかよ、黒の剣士の話。一人で高難度クエストをクリアしまくってるってやつだろ。ジェネシスの話か。その前は確かステージボスをトップランナーよりも早く見つけ出して倒しちまったんだよな。正直このゲームの最強プレイヤーだろう。今やどこもジェネシスの噂で持ちきりだな。よ、エゲルにアスナ。あちこちで聞くよね、あの人の噂。そりゃそうだろうな。始まったばかりのこのゲームで、あいつの実力は飛び抜けてる。一日のほとんどをここで過ごしているコアな奴らですら、全くもってかなわないって状況だ。そこまでなのか、あいつの実力は。にしても、あの人の噂を聞くたびに黒の剣士っていう名前が出てくるの、どうにかならないかな。この世界で黒の剣士といえばあいつのことらしいからな。とはいえ、俺たちサバイバーにしてみりゃやっぱ釈然としねえよな。うん。そういえば攻略のトップランナーだった何人かが引退したらしいぜ。活躍の場を奪われた挙句、こうまで噂が広がったら続けられないもんな。えげつないな、黒の剣士。あ、だから誰もあいつと組みたがらないのか。プレイヤーとしてのスキルは高くても、 SAO の黒の剣士だってかなり嫌われていたと思うけどな。ううん、それは違う。それはわざと嫌われるように振る舞ったから、そうでしょ？アスナ。 SAO のベータテスターが多くのプレイヤーたちから敵意を向けられた時、君はそれを一人で背負った。黒の剣士という名前にはそれだけの重みがある。ただ強いだけじゃないんだって私は知ってるよ。同じ呼び名でも本質はまるで違う。俺たちの知っている黒の剣士ってのは人のことを思える奴なんだ。さあ、これからバトルの準備だろ。ジェネシスが倒したっていうボスの他にもう一体のステージボスが隠されていたとはな。もうアルゴさんがボス討伐の募集を始めてくれてるよ。これで新しいエリアへの道が開けば、プレミアちゃんのクエストを続けることができるね。あの子のためにも絶対にステージボスを倒して先に進もうね。ああ、そうだな、必ず倒してみせるよ。
よっしゃボスを見つけた時はびっくりしちゃったよ。みんながわずかな可能性の中でも必死に探してくれたおかげだよ。それはあんたも同じでしょ。プレミアちゃんのためだもんね。簡単には諦めきれないよ。でも本当に良かったです。クエストを続けることができそうで。ボス討伐ご苦労さん。やあアルゴ、封鎖されていた新エリアへの道はどうだった？ああ、解放されているのを確認してきたぞ。攻略が続けられそうでよかったよ。コンテンツが停滞して新鮮な情報がなくなると商売上がったりだからな。それにしてもヒーボー、今や真のトップランナーとして周りから絶賛の嵐だな。プレミアのクエスト攻略を続けたかっただけなんだけどな。普通なら誰もが見落とすはずさ。あそこで騒いでいるやつだけじゃなくてね。ん？冗談言ってんじゃねえ。ボスを倒してもヒントすら出なかったんだぞ。そ、
そんなこと言われても実際これだけ噂になってるしさ。クソモブが！ジェネシス。おいてめえ、もう一匹ボスがいたっていうのは本当か？ああ、このエリアにはステージボス。なんで先があるって気がついたんだ？別に気がついたわけじゃない。ここで終わらせたくなかっただけだ。終わらせたくなかっただと？何のために攻略をしているか、その違いが今回の結果につながったんだ。自分のためか人のためかっていう違いでね。誰かのために攻略だ。哲学のつもりかよ。吐き気がする。この世はもっと単純だ。強いか弱いか、結構お前らにもそのことを味わわせてやる。必ずだ。なんてあの野郎、メンツを潰されて面白くねえんだろうよ。まあ気にするな。攻略で競いたいってならやらせておけばいいだな。俺たちはあくまでプレミアちゃんのクエストクリアが最優先だな。あ、なんかちょっと心配。クソ運営がくだらねえ展開を入れやがって。実力のねえ奴は淘汰されんのが常識だろうが。ああ、俺のこと見てんのか、このモブ。こいつは1コルしかよこさねえクエスト NPC。 そういやあいつ、このモブを連れ歩いてやがったよな。わざわざ連れ回すってことは何かあるってのか。今回の隠しボスみたいに。Thank you.